感知器交換作動試験。今から感知器を交換して作動試験していきます。なおですね、こちらの防火対象物様、今誤報が出てますので、音響を明動させることはできません。点検状況明動のセッティングができないので、感知器の作動試験を行い、受信機で区域確認する形になります。古い感知器、新しい感知器。作動試験。感知器発砲、作動ランプ点灯。